ちょっとね10分しかないんで焦って喋ってますから、どんどん噛んでおりますけどね。はい、あの先ほどからねちょっとおそわそわしてるんですけど、私さっきあの監督室にずっと呼ばれてまして、15分ぐらい延々コンコンとね監督と喋ってまして、ああでもないこうでもないと、はい、今年の監督は非常に谷重監督は非常に演出に対していろいろあの、ま、うるさいって言ったら怒られちゃうけど、あのいろいろとこだわりがありまして、それについて語り合ってたんですけれども、まあ、あの今年はいろいろ演出を途中で変えていこうというね、はい、試みをしている中で、まあ、交流戦から選手の送り出し、分かりますかね、守備位置に1回の表、選手がドラゴンの選手が守備位置につくと、はい、音楽ちょっと変えたんですけれども、音楽はこれあの谷重選手兼任監督 の, もうあの思いがこもった曲なんですけども、これ非常にいい曲なんですが、映像の出し方と、選手の出すタイミングが非常に悪いと思いっきりストレートと言われまして、今日からちょっと変えてみます。でまた明日っていうか、今週また変わるかも、コロコロ変わるかもしれませんけども、はい、試行錯誤しながら、しまいには終盤になってしまうというふうになってしまうかもしれませんけども、まあそんな感じで、いろいろこだわりを持ってやっておりますので、非常に私も苦労しておりますが、まあ、でも非常にいいことだと思いますからね、はい、そういったところも野球だけじゃなくて、いろいろと演出の方を見ていただきたいと思いますし、当然イニング間のチアドラゴンズマスコットのね、ダンスとかもあのたまに変わったりします。はい、交流戦感じゃね、はい、変わります。公開も変わるんでね、はい、ね、変わります。なんでそういったところもぜひ見ていただきたいと、はい、楽しみにしていてください思います。